ピンポンパンポーン。この動画には、以下の成分が含まれている場合があります。それでもいいって方は、ゆっくりしていってね。どうも皆さん、ケロッとしてますか？うつ主の妹のみかんです。今日はうつ主が病院に行っているので、私が代わりにやります。よろしくお願いします、みかんさん。よろしくね。で、今日は私がプレイしていきたいと思います。で、今回のゲストはこの方です。どうも皆さん、記憶正しい、社名丸あやです。とあやさんに来てもらってます。ネタ確保。さあやってきました。やってきましたね。今日使っていただく武器は、スクエッグリンガンマです。サブに9番ボム、スペシャルに大音以下ですね。じゃあか、自信はないけどやってみる。ランク5が2人いますね。あややー、これは勝負が不安になりますね。まあ、頑張る。ステージは、シャッフル交換ですね。今回のサムネは、散歩で撮影しましたね。おっと、ローラーさんが2人か。相手は、シューターが多いですね。さて始まりました。みかんさんはどのルートから行くんですか？まあじゃあだから高台ルートかな。若葉さんが高台ルートに行くから、私は左ルートから行こうか。そうですね。今日は調子。うるさいよエロスが。エロス。楽しくやっていきましょう。こっちは味方さんが、塗ってないから、塗りまくるよ。頑張って。今度余計なこと言うと口を縫い合わすぞ。まあまあ。で、今日のギアは、オールガン積みなんですね。そうだよ。見たいこと言うと、さっきまでガロンに、許されてたから。そうなんですか。そうなんですね。おお、敵が攻めてきてるね。危ないですね。あっちからスナイプしてやる。敵さん、集まってきてるね。敵さんの方が有利だね。ここはスナイプしないと。よし、ちょっと前線を見てみよう。レースボムラッシュですね。おお、場所危な。味方さんと連携しよう。そうだね。隣に若葉さんがいますね。他の味方さんも頑張ってくれてる。スナイプはその敵が次に行く場所を予知していくんだよ。おっと、一応できた。マリリン。誰がマリリンじゃ。あ、マリサ。今のは敵さんの名前か。本当にそうなのか。そうです、信じてください。おお、そうか。それでまた。またね。いきなり現れた。あらら、今のはびっくりしましたね。じゃあ実況に戻りましょう。そうだね。あらら、いいところに撃ってきますね。ここは、スナイプしたい。まだ、いるんじゃないですか。多分、いないんじゃないですか。よし、進むか。あそこに隠れてる。ボムのちょっかいが、厄介ですね。あ、味方さんだ。お、勝ったね。今の状況で、勝てたか。残り1分です。コンベアでスナイプできるか。今のボムは、危なかったね。ここまで押し込むと、敵さんはもう巻き返しは、無理ですね。ダメだ。なんとか済んです。敵も本気だね。味方さん、ナイス。ナイス、ナイス。ほらほら堂々と、あれかな倒したね。余裕で勝ちそうですね。それクラブ。大王以下は、無敵。無敵ですね。残り30秒は、暇か。暇じゃないですよ。残り30秒も、頑張るぞ。だよね。起きたシューターですね。飛び込んできたんだね。そうだね。フッカーツ。まあこれは、もう勝ちましたね。そうですね。もう放っておいて、いいかな。ちょっとダメかな。あ、当たった。スーパーショットですね。味方さん、頑張れ。頑張れ。終了です。はい、勝ちました。さて成績は2キル、2です。
ちょっと残念。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。その顔は。気にするな。気にしません。ということで、今回の動画は、ここまでです。今回の動画が面白かったら、高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではご視聴、ありがとうございました。今日もご視聴ありがとうございました。このゆっくりカエルチャンネルのチャンネル登録よろしくお願いします。これからもできる限り毎日投稿できるよう努力するので温かく見守ってください。よろしくお願いします。